ですよね。まさか彼がっていう感じでしたね。いや結構ね、見た目によらず真面目な性格だったんですよ。で意外と明るい性格ではなくて、どっちかっていうと暗いし、結構ねネガティブなこと言ってたんですけどね。まさか今回ねツイッターで出てたようなね、まあ、不正受給みたいなことがあるとは思わなかったですね。でも二言目にはもう金が欲しい金が欲しいって言ってね、で最近やっと登録者が増えたんだけど、ちょっともねもう伸びないみたいな、アドセンスの収入も下がったみたいなことね、やっぱぼやいてましたけど、でもほらグッズ販売とかもできるから彼はね、だからまあその辺でなんとかなってたのかな。でも羽振りがいいようには見えなかったけど、いやだからね、誰かが火のないところに煙を当たさないと、これがねヒカピンさんみたいなねトップだったらもう話は分かりますけどね、もう誰がっていう、もうまさかねおまめさんがそんな話になるとは思わないですけどね。だって不正受給もないも元から受給してないんだから、まあ、下手したらね生活保護もらってる人の方がよっぽどもらってますよ、あの人より。いや、ほんと、デマであってほしいですけどね。あのツイッターもね、ほんとに、もう悪意がある。ほんとに悪質なんでね。誰から発信されたのかっていうのね。しかもね、あの会社、あの、クリーク&リーク社にはですね、自分のところのクリエイターを守るっていう意味でもね、あの、原因調査をしてもらいたいと。一体誰からね、こういったデマが拡散されたのか。しっかりとですね、その原因と出所をしっかり調査してもらいたいと、僕はほんと思いますね。今のところ、リツイートはゼロみたいですけどね。僕は本当に彼のことは信じてますんでね、そんなことはないと本当に思います。コメントありがとうございます。大佐マリモンさん、恵方巻きは美味しかったですか。絵文字が可愛いですね。